回は国枝先生と行く2泊3日出雲蒜山高原開運ツアードキュメンタリー。前回大好評だった開運ツアーが今年もパワーアップして帰ってきた。食べて飲んで笑って見てるあなたも開運間違いなし。前半は見てくれたかな。一緒に開運ツアー行ってる気分で後半も見てね。ハワイの人たちにとっての曲にしてほしいって言われて作ったのがこれのライオさんという方になります。ハワイへクオネアナウエクオネクライビレイハワイ。お夕食です。乾杯。乾杯。乾杯。みんな乾杯。みんな乾杯。お疲れ様。飲め飲め。誰ですか、そんなお酒いっぱいと。みたいだな。はい、それでは帰りまでのお時間、なんかこうゆったりと最下になかった人は何でも買ってくださいね。はい、それではごゆっくりお願いします。ありがとうございます。
るじゃない。皆勤賞様3日間ありがとうございました。ありがとうございました。そしてたくさんごちそうさまでした。お腹も心も大満足になりました。はい、先生もごちそうさまでした。少しです。もう何年か後には皆さんにバーンとごちそうできるように頑張りたいと思いますので、また皆様お付き合いよろしくお願いします。指名みたいになっちゃいましたけれども、私も野村さんと一緒で朝起きた時は初日6時でした。びっくりして。野村さんもありがとうございます。ありがとうございます。なかなかそうやってみんなにね声をかけたりするのでね、私たちの熟女の心をしっかりと掴んだ感じがこちらでございます。ありがとうございます。また次も。次もね、皆様もありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。去年ね、ヒルゼンに行ったらもう絶対ここでみんなで踊ってみたいっていう強い思いから、そうだ開運ツアーなら出雲大社に行かなかっていうそしたら足立美術館もいいじゃないっていう感じでツアーの計画を立てさせていただきました。なんかもう来てくれただけでありがとうだったなっていう感謝の涙が出てくる気持ちがいっぱいです。なんとお酒が2本余っています。お今からじゃんけん大会イエーイじゃんけんおおおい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 。はい、いきます。最初はグー、じゃんけん、はい、もう一回。飲んでくださいね。ありがとう。ありがとうございます。今回さ、誰も一人もかけることなく参加したいって言った人たちが全員で来れたことも、このコロナすごい流行ってる中でもすごい良かったでしょ。私絶対行けるって思ってたんだけど、でうまくいくに決まってるって思ってたし、もう運転手は仲間だって決めてたし、もう最初から決めてたし、バスより先に決めた。そりゃそうや。いろんなことが決まってた。もうそういう感じで進めてきて、あ、よかったなと思います。でみんなでやっぱり踊れたことが今回私の一番の思い出になったなと思います。本当に宝物になりました。ありがとうございました。ありがとうございます。からプシュッともうバスを最大限に有効活用していただきまして、はい、本当に良かったです。ありがとうございます。この大人数で、バス旅先に向かいながら飲んで騒いでと周りの目を気にせずにできるのはバス旅行ならではじゃないかと思いますので、はい、本当にバス旅行っていいなと思ったのと同時にですね、この楽しい旅行を、お手伝いすることができて本当にやりがいを感じる瞬間でもございます。嬉しい、はい、こういったご旅行ございましたら、ぜひ永平寺観光並びに中村を使っていただけたらと思います。